今のお前では総一には勝てないだろうが。カンベリは削って整えた。革も張り替えた。新しい糸、バチも曲と相性のいい硬さのが選んだ。最高のコンディション。楽器は体と一緒だ。腕の振りが大きく、ブレが一切ない。親指を銅の皮に当てて音を抑える。ねじめが飛び抜けてうまい。それが音のメリハリにつながってる。空気が味方についた。総一はまず空気を取り込め。そしてパンプアップした腕で目の覚めるような叩き。それはまるでスプリンター。情熱的な音は聞く者すべてを飲み込み高揚させる。それが田沼総一。ちょ待ってよ、怖い。激しい音から一転軽やかな展開。さりげねえ遊びがマッチしてる。弘前から4ヶ月、たった4ヶ月で成長した。なしてこったことが可能なんだ。あかん、脳が震える。録画と生音が全然ちゃう。会場全体が揺らいぞ。目の前ででっかい和太鼓叩かれとうみたいばい。私は知っている。あの子はどんな時もいつも通りの演奏する。それ以外は、そうね、いつも以上の演奏するだけだわ。神木流の特徴は力強い叩きだ。でもそれは特徴に過ぎない。総一はそこから自分の音ば作り上げてくる。進化は止まらない。どうだな、会場で反射しまくって渦巻いてる。舞の共鳴度も違う。これだけはもっと複雑怪奇だ。この音は一体。兄ちゃん悔しい。